ホロライブシティと5期生ライブフォースフェスのエンディングテロップ後に出ておりました特報のね情報をまとめたものとなっております。こちらまだ謎に包まれているのですけれども、1日目に出た情報ですね。そしてですね、こちらインホロライブシティというのが書いてある状態で7月7日にね、ホロライブフィフスジェネレーションライブトゥインクルフォーユーが行われるということが発表になりました。5期生ライブだ。もうこれだけはなんとなくね、もうわかりますね。5期生ライブですね。すごい待ってた。みんなが待ってた5期生ライブ、本人たちもね待ってたという風にツイートしておりましたけれども、いや楽しみですね。ねねポラボライブや。はい、ということで、ホロライブシティがあって、その中で、5期生ライブがあるっぽいぞということだけがこうやって発表されておりますので、続報はね、また、後日をお待ちください。朝こよでも追っていければと思っております。このカブトムシのところ、ねねちのお家の近く？こっちの先。あれ、カブトムシ2号ができたのか？なんだこれ。クワガタ。虫が好きなの？ねねちは。なんかカブトムシのお家にしたけど。ねねちこの前そういえば会った時話したな。久々って。全然連絡取れなくてごめんねって。足はちっさ。うわ、危ない！いやだよねーねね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 ね
ねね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 。ああ、着いた。ありがとうねねち。ねねちのおかげで到着した。ブワー。ウェハースに来ちゃー。お、こんねねねねねちだ。うんち違うな。ちょっとねねちのモノマネ全然できなくてさ、なんかねねちの声って真似がしづらいんよね、こより的に。ねねちが言いそうな言葉言っとけばいいかなみたいになっちゃって今、カブトムシカブトムシ、ちょっとネポラボ揃ったんですけど、ねねちのね文字はよくサムネとかにも書いてあるし、なんか見慣れている感じがするよね。そして可愛い可愛い。ちょっと待って、フリースペースなんてことを書いてるんだ。まあ見ますからね、確かにね、エゴサに引っかかりますからね。でももっと自信持ってくれねねち。みんなねねち嬉しいよ。かわいいかわいいってことでネポラボが揃いましたと。はい、あれホロックスはあ、待ってねねねちがね行こうと思ったんだけどダウンロードが今 3% です。もうダメだ。置いてくぞねねちあいつはダウンロード敗北者じゃけ。敗北しちまったのか。送っとこうディスコード。奇跡が起きたら待ってるでってとかね。よいしょ。今のところ2曲とも初見。あ、でもこれは Day2 見た人はわかるんじゃないかな。学園天国。あ、船長ので聞いた。やってたね。3D でね。あ、そっから知ったって方もいるんだな。昭和担当がいるからな。なるほどな。めちゃくちゃ船長いい仕事してるやん。昭和担当って。じゃあこの学園天国はねねちも歌ってたからね。みんなも乗れると思います。声出していきましょう。学園天もうこれのせいでもうさ、渡部のこのさ、なんかさ、これ渡部でしょ、これ味丸展望台とかいうの、これどうせもう渡部じゃないの、渡部がねねちだと思ってんだけど。名所味丸展望台、名所らしいって。味丸展望台を破壊しかけて修正したいい日だった。アクアやん。いや、ここさ、開き直り部屋じゃないんだわ。開き直り部屋じゃん。
下ネネチだよ。アクアのなりすまし。おい、悪いやつ多すぎるやろマジで。なりすましとか赤番だろがいないのに、こんなにたくさんの事件が起こっているという。うわ、なんかすごい。何これ、クワガタハチ公前みたいになったようなカブトムシ。確か共有ハウス、これなんかすごいんだけど、カブトムシなんかすごいじゃん。何これ、昨日作られたクワガタ。じゃあネポラボ見に行きますか。危険、てっても危険。ネポラポラボエネネより、ここが例の結社です。秘密の場所なので注意してください。あまりにもやばい、危険すぎるペンキ塗りたて。社会見学に来ました。怖そうな場所ですね。でもすごい施設かも。宣伝感謝です。まあこれはござるでしょうと。ござるね、優しいよな。なんかもうござるだけね、なんか違うんよ。なんかこれござるでしょこれ。なんか礼儀のみんな礼儀正しくないとは言うけどね、礼儀の正しさ乾燥しとるからな、ござる。優しさが。まあでも特に怪しいものは、ボタンで蜂蜜ゲット。まあでも特になんかヤバそうなものはないけどな。これ何にもなくない？ほんとだ。なんかすごい減ってってる。なんでこれ減ってってんの？ここ歩いてっていいの？人のところからパクってる。あ、コヨラなにこれ。あ、コヨラボの蜂蜜からパクってるって、お前なんつうことしとんだ。あ、でここに入るようにしてんだ。でこれはござるポテトパクってそういうことね。これはござるのござるフリー。まあござるはフリーだからいいか。まあござるはフリーだからいいわ。だとしたらねねこれねねか。でもねねちこんな高度なもん作れるんか。いや長いな。何この大量のねねちの作ったやつ。それでアイテム送ってセットだからセットをしたやつをここに入れてここまで送ってるってこと。坂本のサトウキビなんかボタンちゃんならわかるけどねねちのなんかすげえパワーを感じるなこれ。なるほどね。これはいまあそのござるポテトはさフリーだからさ、だとしたらこれあれじゃん。これ圧じゃん。これじゃござるからの圧じゃん。もう分かってんだよお前だって。ただござる優しいから圧で済んでるだけじゃん。あ、ござるは対策してる。あ、そうなんだ。そのコヨラボの蜂蜜がフリーかどうかで確認しに行くか。あー、フリーだからいいんじゃね？フリーその効率値をしてるってことでしょ。まあ仮にこれが窃盗になるとはいえ、じゃあスバルの家にキャノン向けてるんだったらキャノン向けてるから小よりは有罪だよ。坂本はフリーとは書いてない。坂本んじゃどこなんよ。これはフリーじゃないんか。これでしょ多分。こっからつなげてるってこと桃鈴さん、うちの畑を荒らすはいい度胸だ。お土産ありがとう。もうさ、感情おかしなって思ってるやん。なんか喜んでんのかさ、なんか泣いてんのか笑ってんのか分かんなくなってる坂本。なるほどね。まあなんかお互いまあ要注意かな。まあでももうさ言っていいか、キャノンに比べるなみたいなところは正直あるよ指名手配みたいな。もうなんだったらもう檻ん中にぶち込んどけばいいわけじゃん。ねねち運営さんにもらってきてたよ。こ
この顔110番みたいなことができるわけじゃん。首がもらえるのであれば。